はい、セクシーでーす。今回はね、ドミネーションをプレイしたいと思います。マップはテラスになります。はい、頑張るぞーい。テラスのドミネーション全然アップしてないんでね、久しぶりにプレイ実況としてね、ちょっと撮ってるんだけどね。今回武器どうしよう。今回これでいってみようか。今回はね、大島優子で SMG の K5 スパーナーエリートで戦っていきたいと思います。最後までどうぞ。あのワイルドカードにストリーカーつけて、スコアストリーク4つねつけてんでね。渡辺真由オンラインと公開できる大だなな、オンライン。ちょっとスコアストリークはもうちょい溜まるとこだったんだけど、テラス大人気なんでね、うん、よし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 。エクスタミネート、このエクスタミネートっていうのはアサルトドローンでキルしたんで、エクスタミネートっていうのが出たんだけど、こっから来るんだよ。おう、ショットガン。これフォアグリップ今外してるんだけど、全然問題ないな、ちょっとフォアグリップ跳ね上がりがあると思って、ちょっと髪型の XS1 バリカンかい。渡辺真由本来逃げろーい。やられちゃった。間に合わんかったぞ。ちょっと逃げたんだけど間に合わんかったわ。ちょっと尻取りたいんだけど、どうだろう、上にんな。ちょっとクリアリングせんと取れねえよこれな。あと1体ぐらいいるんだよこれ。横とかで待ってたりとかするんでね。これダメよ。何キロだ、まだ8キロかい。ちょっといい加減してほしい。味方頑張りましょう。一応今のところは勝ってんだけど、金さん、おお、ショットガン。今のところ勝ってるんだけど金さんなんでね。あと1体ぐらいいたよな。ちょっと下にパーティーかい、こいつら。こちらさんのパーティー組んでやったりとかするんでね、あのチーターとかもいるんでね、たまに。いたよ、こことか上にもいるんだよ。これ今は僕かもしんねえな、これ。あ、どこだろう。松井ジュリナオンライン。スコアストリックは全然たまらん。よしよし、バンバンスコアストリック出して押してくれよ、旗を取りやすいようにな。ダメだ、ちょっとこれ負けるかもしれないな。これちょっと A 取られてるんで。よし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 、松井ジュリナオンライン。こっから来るよ。よし、全部溜まったぞ。大だなな、オンライン。大だなな、オンライン。システムハック、山本さやかオンライン。ボミングラン、高橋ジュリ。今のとこ分かってるよこれ。よし、取られるわ。守ってあげよう。松井ジュリのオンライン。よしよし、ハズ取るよ。山本さやかオンライン。大技なな、大技なな。
山本彩香オンライン、松井樹里奈、おすごい、そう公安出していこうか、全部溜まってるんでね一応ね、うん、もう時間ないんで、あちょっと結構上書きされてるんだけど、大和田7とかアサルトドローンが、大和田7とか UAV が、眉がね上書きされたんだけど、お買ってるけど金銭なんでね、あ20キルやってるじゃないか、おキルいいね、20キルの9です、8カップを2防衛、おなかなかいいわ、スコア4570でね、私がトップでトップハイス、トップスコア、山本彩香オンライン、渡辺真由オンライン、大和田奈々オンライン、システムアップ山本彩香オンライン、お高橋樹里オンライン、バンバン出しまくってるわ、こっから来るよ、あやっちゃった縮小目、よっしゃいどうよ、2キルやったんだな、上にいるなこれな、C を取られるんでダメか、ちょっと A で待機した方が良かったかもしれない、どういう風に攻めようかな、でダメか、ショットがめちゃくちゃエラするわ、マジエラする、うざいんでマジで、いねえか、ショットがいいな、ダメか、アルファかい、ちょっとキルがこれは勝てると思うんで、ダメやな、敵の方が結構押してるんだけど、逆転の可能性あるんでね、よしよし、こっから来るな、これ渡辺真由オンライン、ちょっとゲームしながらね、ここいるんでね、見えるでしょこれね、はい肩を取りましょう、大田奈々オンラインシステムアップ、山本彩香オンライン、ボミングラン高橋樹里、はい見えましたよ、やっちゃった、まだ26キロ28キロ、うん、やったやった、いいよ、ちくしょう、渡辺もいいオンライン32キロ、うん、50キロが生きてんだけどどうだろう、はいはい、ちくしょう、みんなやっぱあの機動救護士出てもあのあれやな、偵察ドローンが出てもそのままほっぽらかしにしてるっていうか、ちょっと接戦だよこれ、
どうだろう。やっぱ味方が近くにいるとダメだ。巻き添え食ってやられちゃうんでね。離れてる方がいい。落ちてる方がいい。あの 敵をやっつけてるときは。よっしゃ。こうやってドミネーションやるんだよ。で、行ってる矢先にちょっとやられたんだけど。35キロ、ちょっと悪いな、手つきが。最後旗取って終わろうか。え、負けてるぞこれ。逆転されてるぞ。勝ってたと思ったんだけど、ダメよねこれね。嘘、逆転されたよ最後に。ワンチャンっていうのがあるんでね。今回の成績はね、37キロ20です。13確保3防衛。スコア7585でした。プレイヤーの皆さんありがとうございました。味方もうちら結構破壊式あったんだけどな。敵の方がさらに破壊式があったっていうことだよね。負けちゃいました。ドミネーション何が、最後まで何が起こるかわからないんでね。はい、今回使った武器は、大島優子で、SMG の K5 スパーナエリートに、アタッチメントはレッドドット拡張マガジン、セカンダリーはなしで、ワイルドカードはストリーカーにパークサムリード、パークはライトウェイト、ガンホー、タフネスにハードライン、スコアストリークは UAV、 アサルトドローン、システムハック、ボミングランというカスタム出てきました。今回もね、最近から頻繁に使っている K5 スパーナエリートでプレイしたんだけど、久しぶりにね、テラスでドミネーションやったんだけどね、結構やっぱりテラスのドミネーション面白いね。いつもはだいたいっていうほどフォアグリップもアタッチメントにカスタムとして組み合わせるんだけど、今回ちょっとスコアストリーク、ワイルドカードにストリーカーつけてスコアストリークを4つつけたいっていうことでね、メインガンファイターつけてアタッチメントをメインウェポンにアタッチメント3つつけちゃうとポイント的に足りないんで、スコアストリークは3つまでしかつけれないということでね、今回メインウェポンに、メインウェポンは2つだけつけて、あとはワイルドカードにストリーカーつけて、でハードラインつけて、今回 UAV、 アサルトドローン、システムアック、ボミングラン4つつけたんでね、ハードラインつけてるんでね、結構スコアストリークをバンバン回したんでね、自分あんまり4つつけないんでね、スコアストリークはね、やっぱりでも面白いんでね、結構バンバン回して楽しかったです。あと勝ってたんだけどね、勝ってたんだけどな、最後にちょっと逆転されたんでね、ちょっと悔しかったです。テラスのやっぱりドミネーション面白いんでね、今後もちょっとテラスのドミネーションあんまりアップしてないんで、ちょっとテラスのドミネーションバンバンプレイしてね、プレイ実況動画を多くアップしていきたいと思います。あとね、よろしければチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。